用事が済むまで引き返すことまかりならぬというわけね。ここが目的地。火の封印。巫女の奇跡は封印に反応しただけだ。我らの相手は向こうだ。なるほどな。こいつを倒せば封印が解けるってわけか。上等だぜ。敵の魔術攻撃を待て。先手必勝。あの頭に串刺しにされたいのか。光栄は回復に専念。ジーニアスは中ほどまで出て攻撃を適度に引き受けつつ魔術で援護しろ。ロイド、敵魔術の発動と同時に一気に間合いに飛び込むぞ。いいな。来るぞ。再生の巫女よ。はい、天使様。旅は苦しいか。いいえ。待ち受ける試練はこの先徐々に厳しさを増すであろう。分かっています。耐えられるか。耐えてみせます。歩き通せるか。通してみせます。よかろう。天使の名のもと、そなたに眷属の証を与えよう。次の封印はここよりはるか東、彼の地で待っているぞ、再生の巫女よ。わあ、かっこいいね、ロイド。ああ、すげえ、すげえよ、コレット。ありがとう。海を渡ることになるな。都合よくパルマコスタの定期船が捕まるといいが。でもカイロより陸伝いに東へ渡った方が。水が怖いのか。姉さん、コレットが。コレット、しっかりしろ。おい、コレット、コレット、コレット、大丈夫か、コレット。天使に生まれ変わる痛み、さしずめ天使疾患といったところね。巫女は天使になって世界を救う。どうやって救うって言うんだろう。
姉さん、何か知ってるの？いいえ。少し休め。悔しいけど、やっぱ強えや。強えし、戦い慣れてる。これからも稽古つけてくれよ。よろしくな。あ？何のために？お前は何のために強くなろうと？母親の仇を取るためか？ディザイアンの奴らは憎い。でも、今はコレットのために。あいつを守るために強くなりたい。強く、もっと強くなりたい。強くなったって、あいつの痛みは変わってやれない。わかってる。でも、その気持ちがあれば。その気持ちがあれば、強くなれるだろう。あ、おい、ちょっと待てよ！クラトス！何のために強くなったんだ？で見張りについてるつもりなのかな。ね、シーナ。シーナ。まあ、怪我すんじゃねえぞ。おっと、お前がどこに何をしに行くのかってのは、俺様、公式には知らねえってことになってるんだっけな。おい、シーナ。本当にやれんのか？